こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は何カウアイを取り上げたいと思います。何カウアイというと、テレサ・ブライトであるとか、エイミー・ハナイアリー、あと最近だとナタリア・イカマウさんなんかも歌ってたりする、とってもメロディーが美しい曲なんですけれども、作られたのは20世紀の初めで、かなり長く歌い継がれてるメレだったりします。早速1番の歌詞を見てみたいと思います。アロハアエアウイクアイナ、イクアイナ、私の大切なあの場所のことをですね、の出来語です。アロハバウなので、私は好きだとかですね、訳してしまうとちょっと違うと思うんですね。このあえに注目していただきたいと思います。あえっていうのは少し未来を表します。なのでこう移動してる時なんかだと一歩一歩こう踏み出す感じがあったりするんですけれども、ここはアロハなんで思いがふと前にっていう感じだと思うので、思い起こしてると思うんですね。つい思ってしまう、懐かしいなって、そんな感じだと思います。そしてクアイナのことがもう少し具体的に語られます。いけクキラキラをバイアレアレ、バイアレアレさんのクキラキラな状態ですね。高く美しくそびえてるバイアレアレのことを思い起こしてしまう。カウアイ島ですね。カウアイ島を代表するワイアレアレさんですけども、なんかカウアイ島に忘れられない思い出があるのでしょうか。この後ですね、野尻のあの有名な砂浜とかですね、原の茂みが美しかったなとか、カウアイ島の風景が様々に語られるんですけれども、後半部分にですね、あなたが登場する箇所があります。少しその部分を見てみたいと思います。イナーパハオエアエイケアナ、イナーパハオエ、パハはもしかしてって感じですけども、アエイケアナ、あなたは見ていたんだろうか、あの時もしかして見てたのかな、何を見ていたのかなと。いかなにおかわいアーナパナパ、アーナパナパっていうのは輝いてるという意味ですけども、輝いてるかわいい水の美しさをあなたもあの時見ていたのかしら、思い起こしてるんですね。二人で共有した時間がきっとあったのだと思うんですけれども、その人はどういう人だったのか、どういう関係だったのか、今はお別れして会えない人なのか、そのあたりはわからないんですけれども、最後ハイナのところを見てみたいと思います。ハイナイヤマイアナカプワナ、最後にですね、メレで語られた全てを思い起こして、そこから何かが降りてくるのを待ってるような、そんな感じがハイナのところにはあると思うんですけども、メレから響いてくるところを感じ取りましょうと。そして一番大事なところはここですね。うわ何かわいいか周りへ、いか周りへ、穏やかで静かでかわいとはうわ何なんですけども、美しいですではなくて、このうわは眼差しが過去に遡ってるんですね。昔のカワイ、そしてずっと今に至るまでカワイとはずっと美しい、変わらず美しい、そういう時間の幅を感じさせるのがウアです。カワイとは変わらないなんですが、おそらく変わったものがあるんだと思われます。そのあたりのことを、メレの歌詞をですね、もう少し細かく見ていくとイメージできるんじゃないかなと思うんですけれども、ズーム講座ではそのあたりを詳しく見ていけたらいいかなと思っています。メレを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。